お前もわかるだろう。俺たち鎧乗りがどれだけ命を張ってるか。いや、分かってない。俺たちの頃の鎧はそりゃ厄介な代物だった。いい加減にしろ。酒がまずくならん。ほら話や老人ホームでやってくれ。こんな何にもない町で鎧と戦った。酒の飲みすぎで記憶がぶっ飛んでんだろ。ああ、毎晩同じ話をよ。見せてくれよあんたの鎧。うえけど鎧は見せびらかすためにあるんじゃ。う鎧よりまず自分のガタイを掃除をしなよ。ジジイ、やられたくなきゃ鎧を見せな。アホ、素手のやつに鎧を出せるか。そうかい。あの皆さん、ほっとけよ。いい薬だ。フランコ、バン、止めてあげて。暴力反対。もう。どうして、理は言えんぶ。かつ、来い、ひよこ。なあ、やばくないか。じいさん、もうやめよう。ごめん。こっちも言い過ぎた。無茶は体に良くないし。バカにするな。ますか、よぎりまう空の下、大きな夢を聞かせてくれたこと、誰もが皆大人に代わりに歌っている時は千鶴に似てるな。物を置き去りにしてしまう。だけど忘れないで、あの日あの時見た虹の